ニア企業新規等も松井さんから拍手をお願いします。松井でございます。ちょっと自己紹介しておきます。私は三菱化学という会社にありまして、オイルショックに通ってました。今4兆円ぐらいの売上ですけども、やはり石油に依存すると非常に難しい。そこでリスクマネジメントということを勉強しました。たまたまリスクマネジメントをずっとやってたんですが、そうすると小泉さんの行革で、特に国の研究所は税金を使う割になかなかいいものができてないと。技術屋で監査役の経験がある人間はちょっと国に入ってくれって言って、それから今度は公務員になりまして、国の研究所の監査を6年やりました。その後、技術経営というのが一番、もう金融資本主義は2008年、サブプライムが弾けた方は日本では必要ないと、私はそう考えまして、技術経営の大学院の先生をやって、最後に、それでもやっぱり日本は難しいと、ちょうどバブル弾けて10年目ぐらいが私は退職ですね、三菱化学と。その後に国に入って、結果的に三菱化学もそうですが、国もよりそうなのは、大きいところほど変化に対応が遅いと。この私のリスクというのは変化がリスクであろうということで、約20年前から変化に対応するところじゃないと残れない、国も企業も個人もということで、約20年リスクマネジメントの研究会をやっています。今日はその目から中国をどう見るかという話をいたします。ちょっとだから普通の人と変わったようなことを言うかもしれませんから、あと何かの時に大いに健康を保させていただければありがたい。じゃあちょっと座ってやります。で、お話はですから、まずリスクマネジメントというのが全く日本人の 90% が間違ってます。それについてお話して、じゃあそれを見て中国をどう考えるのかと。で、最後に今私が中国でどういうことをやっているか、最後に言うというふうに。で、ここに書いてる初めにですが、要は非常にここバブルはじけて20年、日本は経済が低迷した。で、これは原因がはっきりするんですね。今まで輸出しておった中国、韓国、台湾、その他アジアがどんどん技術力をつけて、まさにもう中国はいいになり、なおかつアメリカにつこうとしている。そういう中で日本は蛇行しているというか、昔成功したからという成功談だけで特に国が変わってないですね。1000兆円の赤字。いや、これはギリシャと違って日本人が買ってる国債だから問題ないと言いますけど、ご存知のようにちょこっと動くと相当動きますよね。そういうことを考えるということを考えよう。なおかつ中国の私のグループの方にいろいろ言うと、何でも私さん中国に行くのと騙されて、なおかつ金もくれないで前向き思考で考えるのか、後ろ向き思考で考えるのかで、日本以上に需要が多い、なおかつ一帯一路をベースにしてアジア、中東、アフリカに伸びようとしたら日本にじっと置いたって死ぬだけだ。そこをうまく中国に利用されるんじゃなくて、利用して日本が伸びていけばどうかというのが私の考え方ですから、一帯一路についてもそういう発言をしております。そういうことで今日お話をしようと。で、ちょっとこれも読んでください。読んでください。要するにリスクマネジメントというのは前からですね、日本が経営と国に考えたけど、ほとんどこれはですね、マイナス、保険会社、要するにマイナスがあるということをリスクとする。で、これが2008年にサブプライムが始めて世界が大変な問題になったときに、世界標準として1万、その IS の3万1000というのができたというのはほとんど知らない人間もいいですね。これはやはり今まで通りのものを考えてからすると、やはりどうしようもないねと。だから不確かさ。わからないことがリスクですよ。ですから、わからないことっていうのはプラスにもなるよ、マイナスにもなるよということがリスクマネジメントの国際標準で定義されてるんですね。一番分かってないのが国です。変化に対して対応です。だけど民間の中でも大企業の方がやっぱり変わりが遅い。ですから、H さんの会計をごまかそうとか、あるいは大きな自動車会社のみんな性能をごまかそうとか、みんなそっち側に行っちゃうわけですね。で、そこをどうしたらいいかっていうことで、この時が2009
2009年に国際標準ができて、そのまま通産省が日本の基準にしたんです。そこから私がずっとこれを持ってあちこちで講演をしてある、こういう記冊ですね。それで従来はここに書いてますリスクって言ったら、危険の木ですね。しかし日本の言葉の中で危機って書く字がありますね。リスクの危機、上の木は危険です。下の木はオプチュニティ、機会です。この機会をということを忘れてるんです。日本人は全部危険の方だけですね。ですからどんどん悪くなる。そういうことでリスクというのは3万1000の時にプラスとマイナスがありますよっていうのが置かれてるんです。だから約10年も経って、それでもまだ日本はちょっと平和ボケしてるっていうかね、そんな感じです。でマネジメントはそういうリスクをどのようにコントロールするかっていうのがマネジメント。ここにそう書いてますように、リスクの定義は目的に対する不確かさの影響というのが3万1000で言われています。評価というのはどうするか、これは前から一緒ですね。発生の起こる確率と起きた時の影響、これを掛け算することによって国を考える、企業を考える、個人を考えるということにしてくれる、こういうことです。でこれをさらにですね分かるようにということで、私がこれ約15年前に考え出した私の定義はですね、要するに変化はリスクだ、変化というのは分からないですからね、将来。だから変化というのはプラスにもマイナスになるんで、そのプラス側で物事を考えていけば戦略は勝ちますねということで、これ私の言葉では攻めは最大の防御です。もともと私スポーツが好きで、九州でナンバーワンのチームを組みましたからサッカーっていうのは3回出てますけど、守ったっていつかまぐれで入れられるんですから、常に攻めた方がいい。そういうことを経済でも同じことが言えるということで、私の定義は簡単です。国も地方も企業も大学も個人も環境変化がリスクですよ。だからそれに対してプラス思考でいきましょう。これからが結構私、国の監査、それから企業の経営監査とか経営改善に行くと、まず最初に出すのは、あなたの会社の周りの環境変化なんですかっていうのを1時間ブレインストーミングでやります。かなり勉強してるところは100個ぐらいあります。しかし1時間かけても10個か20個しか上げれない会社がありますね。大体それは5年か10年経ったら潰れる方向に行きますね。だからそれは何かって言ったら、これもう答え言いますけど、やるときはこれでいくんですよ。これね、これ全部消しとくんです。で世界の変化はどんなことがありますか。日本の国で変化はどんなことがありますかって言ったら、これ出したら何千件上がりますよね。だけど経営者がね、自分の目の前のものしか変化はだったら勝てないですね。そしたら国際的に言ったらグローバル化していってますから、ビッグバンの問題とか自由環境の問題、 IT の問題、エネルギーっていっぱいありますね。それで日本の中だったらまさに GDP がなかなか伸びないわとか、少し増えて少子高齢化がいっぱいあります。これを自分のビジネスにどうプラスにしていくかということを考えるのが経営なんですね。そんなことをずっと言いして、でこれはだからその時は大体これ公務員とか大きい会社はですね、この変化をマイナス側で考えるんですね。グローバル化、自由貿易でだんだんこっちはですね、競争が激しくなって利益が出なくなるねとか、こんなの考えても絶対良くならないんですね。プラスですよ。グローバルになったら自分たちが競争力つけてどんどん需要が増えていくね。そっち側で考えるかどうかで全く戦略違ってくるわけですね。だからプラス思考、チャンスで全部考えなさいというのが私の経営のコンサルをやってるんですね。マイナスで考えたら絶対良くなります。時代がどんどん変わっていく。それからそれをまとめると、変化を先取りした戦略、攻めこそが望ましいリスクマネジメントです。変化の時代に無策な経営者は怠慢だから、これ義務違反だから取り締まるやめなさいというのが私の関西です。レポートもそう書いてます。この変化に対応できない方は経営者として失格ですねと監査レポートに12年間書いてます。これが監査の仕事ですね。
そういうことをで、じゃあ今から中国のビジネスはどのようにするんですか。やはり変化をまず勉強するとかね、変化を先取りです。そうすると日中に共通する環境変化は何ですかって言ったら、1570数年戦略書とその他そういうのが起きてる。それから米国、イギリス、EU の中ではイギリス、ロシア、これが、中国ってあえてこれ書いてないですけど中国でもこの講演してますから私。要するに大きい大国が自国ファーストで言ってたらまさに第一次世界大戦の元に戻るようなんですね、世界あるいはグローバル化ということで非常に国際協力が激しくなっている。日中の協力だからこれプラスとマイナス書いてですね、アメリカからバッシング受けてるねと、じゃあ中国と日本がうまく組んでやろうや、こういう発想です。どうなるかじゃなくて、どうなるかという子供の考えです。どうするかで考えてるんですね。それから米国の経済力は世界一、中国化に3人だから都会、土地、これ日本も中国も一緒です。ですからこのままいったら日本も中国も幸せがなくなるんですね。世界の平和を崩しているのは人種でもありません。なぜかといったら同じ人種、中国と日本人は黄色人種と一緒です。あるいはイスラエルは同じイスラムの人だし、宗教も一緒ですね。もう基本的には平和を崩しているのは全て貧富の格差です。ですからそこをどうするかを考える。それで少子高齢化も中国は一人っ子政策をやってましたから、人口は日本よりもある時期から日本よりもかなり厳しく効いています。そんなことが共通ですね。で中国だけのことを考えましょうとしたら、まず世界覇権一対一、これをマイナスで考えないんです。彼たちがやっとるところをうまく利用していこう、こういうことですね。それから世界をリードする、もうこれはもうアメリカが今バッシングしてるのはまさに 5G の問題ですね。これあそこに書いてますように、もうモバイル、私も中国行くときはキャッシュレス、そうなるとキャッシュレスでやっとる金額がですね、アメリカの10倍、そのぐらい金が動いてるんですね。そういうことです。それから世界で競合する分野というのは、もうまさに通信、スマートフォン、こういうところは日本が今までは指導してたのが指導される方なんですね。先ほどの花住さんのこの携帯電話を使ったっていうのは、もうあの頃の携帯電話、今スマホで、スマホというのは世界一中国ですから、そういう形になる。そういうこと。それから環境、ここは問題ですね。ようやく習近平が2015年、6年に日本の環境の法律をまめて、やっぱりだんだん市民が騒ぎ出しますから、工場排出。だから今チャンスなんです、これは。なぜかといったら、今まで日本は煤気工場、その他の排水処理にお金がかかってるから、コストが1割で上がってるわけです。向こうは垂れ流しです。やれって言って2割ぐらい煤気工場止まってました。そこに私が行って支援して日系の会社。そうすると反対に向こうはコスト上がってきますね。そうするとちゃんとやっていけばまた日本に戻る可能性があるよってこともあるわけですね、プラス。常にそういうふうな動きをしてる。それから大気、これはですね、中国頭いいですよ。大気汚染すると、オリンピックの時のバーッと制限してきれいな空を見せてましたけど、私北京マラソン走ってますから、すごくそういうコントロールができるんですね。だけどそれじゃあ長続きしないということで、もう電気自動車にもう台数も世界一ですよね。私そこにコンサル行ってますから今。そういう意味ではこの変化を対応しようというのは中国はためにです。統制ですから、明日でって言ったら即できる。日本は二次国会とかなかなかできないですね。そういう問題があります。しかしそう言いながら、だんだん経済も10から8から6と。昔から8っていうのはずっと何年続いてる。データが正しいかどうかは分からない。だったらもう自我で感じるしかないですね。そういうことで、それから一方、これが香港の問題だと思いますけど、台湾っていうのをこの選挙区の自治州というのがかなりが潜んでるんですね。ということを知って
中国ビジネスはどうするかを考えます。まずは変更。それでここでちょっと違いだけをまとめてみましたけど、日本と中国の違いって少なくとも日本も同じ技術だったら絶対負けるんですよ。原料持ってますから向こう石炭も電気は6円ですよ。日本人は24円ですよ。勝てるわけないです。携帯電話はカバみたいなウィッチャットがどんどん飛んでますよ。日本はもう4社が国と談合してからそれが高いですね。じゃあどうするか。中国に行った方が圧倒的に安いので、そういう発想で考える。人口も土地も安い。だからもうイノベーションのスピードはもう中国の方が圧倒的に日本より高いですね。だから、そういう中でもやっぱり人材育成っていうのがね、なかなか進んでない。だからそこに私は半分行きます。それから環境の問題から知的財産を真似する問題。ハテナっていうのはダメですよと書くとね、中国人と喧嘩になるんです。多分表現の仕方もね、私はよく分かりませんけども、ハテナどうでしょうかって言ったら、大体通じます。そんなことを書いて、日本の強みを生かして中国の弱みをうまく活用して、こういうことですね。そして、ここでまず望ましい姿はどう中国でやる場合の望ましい姿は何ですかって言ったら、今言ったようにやはり日中の両国が取り巻く環境というのを鋭敏に管理してですね、その変化をリスクとして捉えて総合的なすなわちプラスとマイナスの評価をしてプラス思考で考えていきましょう。これが失敗しないコツです。これをしないでいくと失敗をします。そういうことじゃあ今からうちの方でこのような一番最初私北九州に27年おりましたので、北九州と姉妹都市がダーレンですね。素晴らしかったですが、今牢屋に入っている各嫌いの市長です。あの頃ですよ、もう25、30年前です。なんとか北九州のあんな産業の町なのがきれいな東海湾で、なおかつ空がきれいですね。なんとか環境してくださいって私は7年間700人の人を指導してます。この辺は私の入った会社に恵まれまして、アフターファイブは何でもいい社会貢献責任ということで、大陸に行ったり大陸から日本に行って会社の中にもそういう方々を指導するための設備を作って、でなんとそれが新日鉄さん、三菱化学、安川、そういうところがある程度力を合わせてですね、10年経った時に国の JICA のお金で全部環境保全と設備保全の作りまして、教育センター、今でも書いた北九州インターナショナルトレーニングアソシエーションというのがあります。でそこがベースになってかなりの海外の人を教えて、その次にやっぱり環境だねということで北九州エコタウンという世界一の実験から実証までが今でもあります。だから中国とかから来たら私必ず北九州のエコタウンについていきます。そういうことをやる。から河北省でもTMETというのはトリプルマニファクチャリングエンジニアリングテクノロジーといって、日本の中で生産技術というのは大きく3つありますね。一つは TQC という日本株、もう一つは日本農地協会がやってる TPM ですね、トータルプリベンティブマネージャー。もう一つが、トヨタさんがやってるトヨタカリは JIT ですね、ジャストインタイム。でこの3つがそれぞれが協会で戦ってます。しかし組み立てにはJITがいい。しかし大きな発電所とか三菱化学が新立には設備が止まったらいっぺんに売り上げが100億200億そんなになりますから、設備保全がいい。でもう精密なものを作るときは TQC がいいね。これ結構それぞれの特徴があるんです。でそれを別々にやっとったら意味がないから、それを3つ合わせた生産システムを作ったのは我々三菱化学の中のエンジニアがやってます。でこれを今武器にして世界に持っていく。それとからは私がちょっと吉田松陰の私山口県の萩の大使を言ってますけど、やはり定年の時にお前何するかって時にさあ何をしようかって考えたら、吉田松陰の教えは世のため人のため二人を考えろということですから、やはり
を仕掛けていると、満州鉄道、あの辺っていうのがうちのですね。なんとか我々の時代にちゃんとそういうのをきれいにして平和に持っていこう。7年間、うちのにプラントでそういうことをやりながら世界を見ていく。だから台湾は非常に好きなので、台湾にも見ていきます。だから日本、この辺はちょこっと例外でございます。でこれがさっきのタイムですね。北九州市とまだバッキュライが若いです。彼今老齢年なんか奥さんがイギリス人を殺したとか分かんないけど、多分そういうことが一つのレコードだって、やっぱり習近平が非常に彼怖いんじゃないかなということも噂で流れる。こんなことですね。それでここで講演をしたりしています。それからその次はですね、河北省、これ面白いんですよ。ミルクを作っておる。ドイツから20億の全自動の素晴らしい会社ですね。中国人は生産技術イコールね、リーン方式といって、精密性。これを言い換えればトヨタ方式なんです。それが一番いいと思って動かなくなって、やっぱりドイツから入れてますから、1年、2年指導があるときは動くんですよ、完全指導がね。で、止まったらどうしようかって言って、結局、日本人のトヨタの看板方式を教えてくれて、その人が行って半年経っても全然ダメだからって結局私にこの話が何かとやはりこういうところはジットじゃないんですよね。ジャストインタイムというのは物の流れをコントロールするわけ。何にも見えない闘争熱交流の中っていうのはまさにケミカルですから装置産業ですよ。ちょっと止めただけで滞留時間が違うと菌が全然違ってきますから。だから温度と圧力と滞留時間で中のバイオ菌が全然違ってくるわけですね。そういう技術はそういう TPM を教えていかんですね。そんなことで約7ヶ月がいます。でこういう7ヶ月間最初にどういう教育するかってやっぱりさっき言った生産管理方式を教えて目標管理を入れてでこれ改善活動で結構コンサルが言ってますけど改善活動じゃリンゴを与えてリンゴ食ったら終わりです。やっぱりリンゴの作り方を教えるというのはコンサルの仕事だから私の場合は必ずできれば3年間1、2年で教えられませんけどこの会社は一応7ヶ月で終わりますけどその間に地域財産いろいろなことをやるんですけど一番はですね改善活動をするためには目標管理と人事評価がなかったら優秀な人がやっていきます。私もあるところでせっかく勉強した人間が辞めるから工場長と、工場長と全部事務屋だったから工事長に行って全部書いてくれギリチャーを入れてくれこれもう教えない結局入れなかったのは7ヶ月で終わります。やっぱり工場の管理に事務屋が入ったら中国人そこが問題ですね。あるところはちゃんとやってますがないところは工事長というのはほとんど金持ちの会長が入れるんですよ。自分の好きな人間をヘッドハンディングに持ってくるんですね。やっぱりそれに向いた人を持ってこないと非常に難しいという問題です。それからその次がですね、内門大きくですね、この遠山先生というのが約20年間4回行ってますよね。そっちがこっちの砂漠の方ですね、ウーハイというところですね。そこにも7年間行ってそれからアーラさんというのが満鉄があるんですね。でそこの2つは中国にありながら自治省ですから経済が非常に遅れています。その貧富の格差をなくせばいずれ習近平が我々の活動を見てくれるんじゃないかな。全部ボランティアでやってでこれはそういう中でですねもうすごい大きな会社で活性炭石炭コークスを持って発電所とかいろいろなことをやってで日本の中で20社ぐらいが一緒になったような会社鉱山をコークスを持って電力してるとこの会社一つのグループここに一つだけ活性炭の品質管理を教えてくれるたまたまカード会社でコークスをやってるのは三菱化学しかありませんが私が入ってるのは石炭化学から始めて石油化学なんてとか少ないんですね。それを教えれる人間がね。そういうことをちょっとだけここはボランティア金持ちのとこから金もらう。
それからこれ飛ばしますけど、要するに砂漠っていうの牧草がありますから遊牧民族ですね。これは何もない時に私が2016年に行ってスケッチをして、ここを何しようかと時に10年の計で約1万人から2万人の働く場所を作って健康な街を作ろうということで企画を、これは10年1000億円の企画ですから、3年間始めた時は定年退職になる銀行員ですけどね、モンゴルの共産党系の地元出身がなんとか企画を作ったけど、俺が辞めた時にスポンサーを探して町おこししたいから企画やってくれって言ったら、残念かな、おととし定年退職になった人間が全然そういうことを動かないから、おととしからこれストップしてます。だけどいずれ問題が起きてきた時にこの手が生きるんじゃないかなというふうにして、水がないんで井戸掘って井戸だけされてたんで、大体モンゴルの人って水ばっかり食って野菜食ってないから寿命が短いので、ここでいいのはハゲ頭ですから、大型風力を入れたら結構風が吹く。それから太陽パネルだったら電気代が安くていくんで、まずアラクサレクさんの家電3回ぐらい指導に行ってますが、なかなか日本じゃね意味がない。太陽とちゃんと水が来るところがそういう工事がいらないですよ。そういう発想ですね。だからこれが満鉄ですね。満鉄は一応観光として一応役には立ってます。だけどどんどんちょっと隣に行ったら何にもない山ですね。石炭が掘ったそのままです。ここを温泉が出てきたので温泉を利用して観光地にしようということをやったりしています。これ私の年賀状です。年賀状にこういうことを書いてスポンサーを探そうという、なかなか日本人はそういうお金を出してくれる人は少ないです。から最後ですけど、これが今ですね、中国の中で多分中国で一番我々が世界平和のために町おこしをしとると。儲けだけでは意味がない。必ず失敗します。儲けだけでいくと今アメリカと中国がやってる。我々は儲けだけではなくて、そこの町を豊かにしてあげようというのが目的です。儲けが目的とは必ず戦争になります。町を良くするだけど必要な経費は稼ぐ方。稼ぐ方は手段です。そんなことでコンサルト会社を2年前に作りました。2018年で3つの事業ですね。まず真ん中に日中地域交流事業から高齢化社会を作ろう。そして産業だからこっちの高齢化社会というのと日中交流はボランティア町おこしだけど、それは長続きしません。だから高度な産業でちょっと金がつく。この組み合わせで今の我々がいる本社事務はここです。私もその一人の、私はどっちかというと産業の高度化というところでやっているので、これが人間はこれだけの人間でやっています。一番の上に山森さんっていうのが中国専門を出してくれた日産自動車の元組合の幹部です。その2番目というのが中国で非常に日本語がお上手な白さん。中国の共産党系の仕事をしている。その2人が付き合って仲良くしている。3番目が中国人で日本に来られた人。で4番目が今私がコンサルに行ってる早期で、私が5番目。ここまでが役員ですね。6番目はバスケットのプロ選手、女性ですが、一応日本にバスケットで試合に行った時に日本に来れて、そこから大学院に行って福祉の勉強して、そして最後は上海で福祉の仕事をした定年になったのでうちを手伝ってくださいと。で一番最後の7番目の方というのは同志社大学を出て国際会計の来て上海で会計と内部リスクマネージメント、私と彼と組んで日本と中国の間のリスクマネージメントのこういう会合をやろうとします。こんなことをして少数整理をして中国からの日本の仕事をで、これがですね、一番大きいのは趣味と運動と補助と飲食に求めて、その街をまず中国一番の健康な街にしようということで、これが我々の本心です。
でここで桜の木を1万本植えました。多分日本の中で最高のそういうだから約50人日本人を招待して盆踊りをやってます。毎年今年2回目だから来年ぜひ100人ぐらい行きたいので皆さん方もちょっと旅費だけ出していただいたらお誘いをします。で最後は私が産業の高度化っていうのはまさにこのやり方です。最初は講義から始まる。その時には我々は集めません。民保士が集めてくれる。あんたたちの町を良くするんだからそっちが集めてくれて向こうの人に集めてもらいます。そこに知的財産でいくから少なくともちょっとぐらいは金がかかってくれよ、こういう話でしてそこで自分たち私だけじゃないですよ。私の後ろにはそういう技術を持っている約100人がおりますからそういう人間にそういうお話をして今でも稲森さんの本が中国では300万人読んでます。日本人は200万か120万人しか読んでません。そのぐらいのところでも送り込むことができるし松下幸之助さんの場合には高島徹さんというのが大阪で講師をやってそういう人と連携をしております。そんなまず講演して我々の実力を知っていただいたら次に診断とアドバイスに入って最後にコンサルとして会社に入るこういう順序でやれば失敗する確率は少ない。で、がこういう街です。すごいじゃあもう日本の街より圧倒的に進んでますよ。だからもうでこういう工場に行ってるんです。でこんなことをやる。そしてこういう製品アルミダイキャストで高級品を作る。でこれは何かって言ったらこの一番向こうがコンサル会社ですね。さっきの少数制でもできるのは何ですかって言ったら日本シニアさっき私の日本シニア支援機構の私代表理事が100人の産学官の方々の OB を主体にして集まってそれを支援するこういう形でしてますから、どんな仕事でも受け入れるという体制に最後はこの、ね、私は世界平和のために全てをで中国と仲良くなり一帯一路を利用して次のヨーロッパのことで世界平和を求めてみんなでやったらいずれ戦争がなくなるというのが以上です。松井さんのお話もなんかもっと聞きたいような感じなんですけど時間でございますので第4土曜日でしたっけ？はい、明日また明日はですね、地方創生と近代的な農業。東京農工大の先生が、農薬を使わないで、野菜を作る。まさにアローパシーという植物が自分を守るためにあるものを出すんですね。ちょっと虫が来ないから。そういう技術を使って、また私が地域創生と新しい農業技術という話を毎月第4やってますから、ぜひ、今日も何人かここに私の名前をしております。